こんにちは、ミニマリストゆみにゃんとトイプードルのジャスミンです。本日は以前出した貯金が危険だよっていうのと、ニーサとイデコのお話についての動画がすごく人気だったので、追加で分かりづらかったところとか質問を受けた部分や、あとフリーランスの方に向けてもお話ししてほしいっていうのがあったので、そのお話をしたいと思います。節約して貯金はできるようになった気がするけど、やっぱり老後は不安だなとか、投資始めてみたいけどお金が減るのは怖いからなるべく安全なやつで頼みますみたいな方にはすごく参考になるかなと思いますので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。またいつもコメントをくださる皆さん本当にありがとうございます。皆さんのコメントが次の動画を作る糧になっています。よければ本日は先ほどの節税を使った投資の話なので、積み立てNISA始めましたとか、イデコやってますよとかっていう話があれば書き込みしていただけると参考になるので嬉しいです。それでは本題に行ってみましょう。以前の動画を見てない方はぜひ見てほしいんですけど、簡単に復習しておくとですね、銀行に預金を預けてても、金利が今低すぎるので、 ATM とかに取り出ししてそこでお金取られたりすると手数料でもう金利パーになってしまいますよみたいな話をしました。で、昔はおじいちゃんおばあちゃんの代とかっていうのは定期預金とかで年利が 7% とかだったんですよね。だからすごく高くて、それで社会人になってからとか大学生の時からずっと貯金定期預金でしておくと老後めちゃくちゃお金が貯まるみたいになってたんですよね。だからおじいちゃんおばあちゃんとかってなんかもう子供が生まれたらもう子供の時からも定期預金をもう子供にさせてあげるみたいなのとかが昔は良かったかなと思います。なんで私もなんか昔はですね、なんか定期預金周りでしてる人とかがですね、学生の頃も多かったりはしました。なんか親とかおじいちゃんおばあちゃんに言われて始めたよみたいな人が多かったです。ただですね、今年利がすごく下がってしまって、定期預金でもほとんどお金がたまらなくなっちゃったんですよね。なんで今は今でまたちゃんと今に合わせたいスタイルでちゃんとお金を増やしていかないとダメですよって話をしました。で、どうしてダメか。貯金銀行に預けといて取り出さなければ、別にそこで増えはしないけど、置いとけばそのままあるじゃないと思うかもしれないんですけど、日本もですね、インフレターゲットっていうのが決められていて、だんだん物の価値っていうのを上げていきましょうっていうので、そのインフレターゲットが 2% とかで決められてるので、物の価値が上がっていくってことは、その分現金の価値っていうのが落ちていってしまうということですので、なのでその100万円持ってたらそれが10年後に100万円ではないんだよっていうことなんですよね。なのでだんだんお金を増やしていかないとお金っていうのは実は減ってるということをお話ししました。それも踏まえると早めに投資始めた方がいいかなとは思われると思うんですよね。ただやっぱり投資って怖いじゃないですか。だって投資って増える分もありますけど減る分もあってリスクなんですよね。なんでなるべく安全なやつで老後に備えたいなっていうのが皆さん共通の心理であるかなと思うんですよ。そこでやっぱり国が推してるのは積み立てNISAとイデコなんですね。で、これ違いは何かっていうと、積み立てNISAっていうのは積み立てていったお金っていうのが普通は株とかを買うとですね、株とか債券とか買うと分離課税って言って、所得税とは別にそこの枠の中が分離してるんで別々の課税枠になってて、その中で得た利益の 20% を税金として取られるっていうのがあるんですが、積み立てNISAだと20年間のうちに取り出す場合はそこの課税がかかりません、税金かかりませんっていうものなんですね。で、21年以降に取り出そうとする、20年間放置して21年以降に取り出そうとすると、その利益に対して 20% の税金はかかるんですけどっていうものになっています。なんで普通に個人で投資信託とか株とかを購入するとですね、利益が出ると必ず 20% の税金かかるんですけど、積み立てNISAの枠で始めているとですね、積み立てNISAで20年間購入した時から20年間経過するまでっていうのは引き出す時に利益に対して税金がかからないのでいいですよと。で、これ勘違いしやすいポイントなんですけど、結構言われるんですが、その20年以内に取り出さなきゃいけないっていう風に勘違いされる方が多いんですよ。でもそうじゃなくて、積み立てNISAは20年以内にもし取り出した場合はその利益に対して課税しませんっていうものなんですね。あと開始した年から20年じゃなくて、翌年また入れたらそれはまた次の21年後、次入れたらその23、今から見たらですよ、23年後とかになりますので、こうずれていくわけですね。っていう感じになりますので、そんな20年以内に絶対取り出すかなとか考える必要はなくてですね、株っていうのはですね、15年以上経ってればどんな悪い時に買ってもプラスになってるって言われてて、30年運用してると利回りが 5% 平均はいくって言われてるんですよね。なので、基本的に使う必要がなければ取り出さなくて置いておけばその分どんどん増えていきます。これどうして増えていくかっていうと、世界経済の成長に合わせて株価っていうのはやっぱ上がっていくんですよね。で、さっき国がインフレターゲット決めてるよっていうものがありまして、もうインフレしていくとその分株価も増えていったりとかっていうのもありますので、なので経済を成長していくっていうことを考えて株を買っていくと、30年とかだと 5% になっていくので、20年の枠の中で積み立てNISAを解約しなきゃいけないってことはないんですよ。だから積み立てNISAの枠の中で買っておけば、もし20年以内でそのお金を取り出したい
時に税金がかかんなくてお得な期間があるみたいな感じですね。まあただですね、基本的にはその皆さんいつまで働きたいかにはよるとは思うんですけど、あと今の年齢がいくつかにもよると思うんですけど、老後資金を備えたいとかであれば20年以降に取り出すと思うんですよね。今年齢もあるとは思うんですけど、なのでまあとりあえず積立NISAの枠で買っておいて、まあ必要になったら取り出す時に税金かかんなくてお得なんだなぐらいに思っておくといいかなと思います。ちなみに積立NISAは年間40万円まで積み立てできまして、まあ月に、毎月積み立てていく設定が多いんですけど、そうすると 3.3 万円とかまで積み立てができるっていう形になっています。なので毎月 3.3 万円を積み立てNISAで投資信託とか買っていって、まあ20年間のうちにもし取り出すことがあっても税金かかんないからラッキーだし、もう基本はそのままずっと置いておいた方が、まあ長く運用しといた方が増えていきますので、まあ老後資金に備えて置いておくっていうのがいいかなっていう感じです。でイデコの方なんですけど、イデコは前にお話しした通りで、まあ60歳以上じゃないと引き出しができないっていうところがデメリットなんですよね。まあなので結構資金拘束が強いかなと思います。イデコの方はですね、出せる金額っていうのは人によって違っていて、まあサラリーマンだと、まあ、月 2.3 万円ぐらいなんですけど、個人事業主とかフリーランスの方は6.8 万円までとかちょっと幅はあるんですよね。で60歳以降にこう受け取りが、まあ、できるんですけど、途中で辞めるっていうことができないっていうのがデメリットになっています。で受け取る時に退職金扱いか年金扱いにして受け取るっていう感じになるんですね。サラリーマンの人だと退職金がもらえる会社も多いかと思うんですね。そうすると退職金の控除の方がですね、枠を使い切ってしまうっていうのもあるので、まあ、年金で受け取るっていうのも多いかなと思います。ただ個人事業主の方は退職金ないので、そこでもらって退職金の控除を使えるっていうので、まあその点でイデコはすごくいいかなってところありますよね。まあ、ただ資金拘束がかなり強いので、基本的に個人事業主フリーランスの方はですね、イデコよりは小規模企業共済の方が融通が効きます。かなり似てる内容で、まあそれぞれイデコも小規模企業共済も入れた額の分がその確定申告するときに控除されるので、まあすごくいいですよっていう部分があるんですけど、まあ、小規模企業共済の場合はですね、年利が低くて予定の利率は 1% 程度っていう感じで、まあイデコで、まあ、全米株式インデックスとかみたいなものをやる場合はだいたい 5-6% とかいくんですけど、ちょっと少ないと。ただ途中で解約とか結構スムーズにしやすかったり、途中でお金が自分の資金がなくなった時にその預けてるお金を自分で借りるみたいな、しかもそこが金利は 1.5% とかで安いので結構融通が効くんですよね。なので資金拘束の面とかも考えても、60歳って結構先なので小規模企業共済の方が使いやすくて人気です。なのでまあフリーランス個人事業主の方は積み立てNISAやってプラス小規模企業共済をやって、まあそれプラスにイデコをやる必要があるのかどうかちょっと分かんないですけど、結構資金拘束が強いのでね、サラリーマンの人は積み立てNISAとイデコをやって、フリーランス個人事業主の人は積み立てNISAと小規模企業共済がいいかなとは個人的には思っています。でじゃあ積み立てNISAはやりますよと、イデコはまあやるやらないはまあ決めればいいし、フリーランスの方は小規模企業共済やればいいと。でもそれも限度額みたいなのがまあありますので、まあそれ以上やりたい場合、もっと余ってるお金があるので銀行に置いとくんじゃなくて投資として使いたいよって場合は、まあ自分で特定口座を持ってですね、まあ普通に購入すればいいという感じですね。そこで積み立て設定もできますので、私も積み立てNISAとイデコの枠を満額使い切って、それプラスの部分はですね、自分の普通の特定口座っていうので積み立てをしていっています。その設定をしていると毎月いくらっていうのを設定してるっていう感じになっています。で自分の口座の部分だとやっぱり利益に対してどうしても 20% 課税されるってところはあるんですよね。なので急に高額なお金を取り出さなきゃいけないなって、生活防衛資金で200万ぐらい取ってるところじゃなんか足りなくなっちゃったみたいな場合は、積み立てNISAの口座から引き落としすれば、まあ利益が出てても税金かかんないでいいかなと思います。まあこれちなみに利益出てなければこの話別に何も関係ないので、株って乱高下がありますのでね、15年以上置いてればプラスにはなってるんですけど、まあそうじゃない場合はマイナスだったら別にどこの口座から引き出しても税金かかんないので一緒です。はい、というわけで話を整理するとですね、まあ将来の資金をどういう風に運用していくかっていうのを考えると、まずはやっぱ積み立てNISAですね。積み立てNISAで積み立てていきましょうと。積み立てNISAが毎月 3.3 万円がマックスですね。年間40万円を積み立てていきましょうと。で積み立てNISAで選ぶ商品なんですけど、まあいろいろ選べるものあるんですが、積み立てNISA一番安全なものをですね、かなり揃えています。選択肢がすごい少ないんですね。でこれは国がこれだったら安全、まあずっと積み立てていくのにいいでしょっていう商品は入れてますので、まあ、その中で投資信託とか、まあ、債券とか買っていけばいくらと思います。私はもう基本的に全世界株式インデックスか全米株式のインデックスファンドっていう投資信託を買っています。要は、まあ、アメリカとか全世界とかの、株価の上昇、まあ、経済成長に合わせてだんだん値段が上がっていくようなものですね。まあ、そういうものを選んでいます。まあ、昔株とか始めた最初の頃ですね、日本株の ETF を買ったんですけど、それだけ唯一マイナスなんですよね。私でもそれ数百万円分持ってるんでちょっときついんですけど、なんでそれが痛手だったんで、その日本株の手持ち分が多かったんですよね。なんで今その外国株の方を増やしてるっていう感じです。これもすごい大量の資金を
預ける人とかだったら、まあその世界株とかだけじゃなくて他にも分けてもいいのかなと思うんですね。債券とかの方がリスクが少なかったりするので、リスクが少ないとまあその分もらえる額っていうのの振れ幅も少ないんですけど、まあそういうの混ぜてもいいと思うんですけど、そこら辺考えるのまだ難しいよって人は、まあそういった全米とか全世界株式インデックスのやつを買っておけばいいかなと思います。で、積み立てNISA分で毎月 3.3 万円積み立て設定できましたってなったら、それ以上の分はまあ長生きする自信がある人はサラリーマンの方イデコにするか、でフリーランスの方は小規模企業共済がいいと思いますので、まあそっちで積み立てをプラスすると。で、それでもまだ足りない、もっと私は積み立てるっていう場合はですね、自分の普通の特定口座で積み立て設定をしていけば税金かかってしまいますけども、そちらに関してはさらに積み立てができるよっていうことになります。で、税金は利益が出た時だけかかるので、なんか急に引き出さなきゃいけなくて、別に利益が出てなかった時は関係ないので、あんまり細かく気にしなくて大丈夫ですよってことです。これまで節税をこううまく使って将来のお金を貯めていこうって話したんですけど、節税ってじゃあどれぐらい効果があるのかっていうお話を簡単に数字見ていきますと、私たち の稼いでるお金、所得税っていうのは累進課税になってて、高く稼げば稼ぐほどその階段、低い分のところの金額はみんな一緒なんですけど、高くなった分の稼いだ分はそれに対して利率が高いんですね。例えば1000万円とか所得ある人っていうのは、まあ最後のそこの稼いだ分のところっていうのは 33% とかあるんですよね。税金が多すぎて、こう1週間のうち3分の1はなんか税金のために働いてるみたいになってしまいます。お医者さんとかで2000万とか稼いでる方ね、半分ぐらい税金のために働いてるみたいになってしまうんですよね。なので今回話した小規模企業共済やイデコっていうのはそこの部分で節約になりますよって話です。積み立てNISAは取り出す時の税金の問題なんで、節税っていうのは取り出す時なんですけど、イデコと小規模企業共済っていうのは支払い時に節税になるって話でしたよね。なので支払い時にそれ分を入れたお金っていうのを自分の所得から減らしていいんですよね。例えばですね、年収1000万円の人がですね、月7万円をですね、小規模企業共済でかけていったとして、年収1000万円の人だったとするとですね、節税できるっていうのは36万円以上の節税効果なんですよね。これ大きいですね。1年で36万円ぐらい節税になるので、まあこれ年収1000万円の人の話ですけど、10年とかで360万円以上とかになってきますので結構大きいですよね。やっぱ10年先、20年先っていうのを未来を考えて、やっていくと、すごくこの節税っていうのは効果が大きいものになってきますので、ちゃんとですね、節税と投資はセットで考えてやっていくといいかなと思います。今日もお金の勉強いっぱいしましたね。これ結構なんか難しいかなと思うんですけど、とりあえずこの話を聞いて、難しいけどなんかやってみようかなと思った方はですね、まず証券口座をですね開設してください。私のおすすめとしては、楽天銀行と楽天証券っていうのを両方開設するとですね、こうお金の移動が自動化されるので、他で開設するとここいちいちお金移動しないといけなくて数日かかるんですよ。それがですね自動になるのですごく便利です。なので楽天銀行と楽天証券をとりあえず開設して、積立NISAの欄がありますので、そこから積立NISAの申し込みをしてみてください。まあ、そこで積立NISAの申し込みをしたら、全米株式インデックスとか全世界みたいなのをこう購入を、設定を毎月 3.3 万円すると、そこまでやればですね、もう基本的に老後の心配がかなりなくなってきますの で、そこまで一つのゴールとしてやってみてください。毎月 3.3 万円をですね積立NISAで設定して、年利30年とかで運用してると安定して 5% になりますので、年利 5% で30年運用したと計算するとですね、その時最終的な金額はですね2700万円ほどになるんですよ。こちら図を載せておきますね。で、これはもともと自分で積み立てたお金の倍以上に増えてるんですね。なので普通にそれをただ貯金してるだけだと1000万ぐらいにしかならないのが2700万とかになってると。基本的には1人当たりその2000万円以上老後資金があれば心配はいらないよっていう話を政府もしていて、それは昔の動画でこちらの動画とかで解説したんですけど、まあ、それはすごく正しい数字なんですね。なので2000万円将来貯金しようかなっていうふうに考えたら、まず積み立てNISAだけやっとけばとりあえずは安全なので、積み立てNISAからまず始めてくるの見るのがいいかなと思います。まあ、積み立てNISAの場合はですね、20年以内になんかトラブルがあってお金引き出す時も税金は利益に対してかかりませんし、別に20年以内に取り出さなきゃいけないルールもないよっていうところがあるので、まあ、すごく使いやすいんで、でもおすすめです。はい、というわけで本日はですね、積み立てNISAとイデコ、そして小規模企業共済についてお話をしました。振り返ると、サラリーマンの方は小規模企業共済できないので、まあ、積み立てNISAをまずは優先してやって、あとイデコはまあやるやらないは自由ですけど、60歳以降の受け取りでもいいよっていう方はやると。で、フリーランス個人事業主の方も積み立てNISAまず優先してやるといいかなと思いますし、あとは小規模企業共済ですね。小規模企業共済は結構途中で解約とかもイデコよりはしやすいので、そちらの方がイデコより優先しておすすめですよっていう話でした。本日の動画は以上になります。ぜひコメント欄でですね、よし積み立てNISA始めてみようとか、もうやってるよとか、すごくいいよとか、簡単だったよとかあればコメントいただければ幸いです。この動画がいいなと思われた方はぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。またベル通知をオンにしていただくと、私が動画を上げた際に通知がいきますので、ぜひそちらもよろしくお願いします。それではバイバイ。バイバーイ。